はい、皆さんこんにちは。先日また新たにアドオンの方がリリースされまして、パラレル42というアドオンメーカーから SimFX というアドオンがリリースされました。主には飛ばしている機体であったり、機体周りの環境にもですね、エフェクトを追加してよりリアルにしてくれるというアドオンになっています。追加されているエフェクトの数もですね、結構多くなっているので、後ほどですね、ピックアップしながらご紹介していきたいと思います。この SimFX でのエフェクトでは、飛んでいる際のコントレイル、飛行機雲もですね、デフォルトよりもボリューム感があり、土ぼこりの再現もですね、とてもリアルに再現されています。あらゆる場面でですね、このようなエフェクトが追加でき、楽しむことができるんじゃないかと思います。はい、それでは本日もやっていきたいと思います。ぜひ最後までごゆっくりとご覧ください。はい、まず軽くホームページの方を見ていきたいと思います。この SimFX ですが、エフェクトに関しては主に機体から出ているエフェクトであったり、周りの環境の方にもエフェクトが施されているんですが、機体の方だと滑走時に巻き上がる水しぶきであったり、あとは土ほこりですね。さらにはタッチダウン時のスモークの方も再現が追加されています。中にはですね、夜間のオーロラや流れ星の再現もされています。他にも航空機以外にもですね、ヘリコプターの方も出力を上げて飛び立つ時にですね、このように再現されます。様々なエフェクトを体験できて、ユーザーの航空機はもちろん、マルチプレイをオンにしている時は周辺のマルチプレイヤーや AI のヘリコプターにも適用されるということです。この SimFX ですね、現在購入に関してはこちらのホームページから購入することができるようになっています。このアドオンの値段については日本円で約4000円になっています。カートに追加して購入することができるようになります。インストールの方法はですね、いつもと同様にダウンロードした ZIP ファイルを解凍してからコミュニティフォルダに入れる流れになります。はい、それでは実際に導入後の様子ですね、見ていきたいと思います。まず最初のエフェクトは上空を飛行している時に機体から出るコントレイルですね。デフォルトのコントレイルと比べると空撮した時のようにですね、かなり太めのコントレイルの再現となっています。太陽の位置によったり時間帯によってはかなりボリューム感があって濃く見えるようになっています。また AI 機であったりマルチプレイヤーの航空機でも使用されるということです。この SimFX ではツールバーからですね、 SimFX を選択し、簡単な設定であったり今アクティブになっているエフェクトが確認できます。項目の緑の丸で表示されているエフェクトが現在適用されている状態になっています。一番上の機体名ですね、押すことによって全てのエフェクトをオフにすることもできます。これで全てのエフェクトはオフになるので、コントレイルのエフェクトが変わったのがわかると思います。また項目ごとにエフェクトのクオリティであったり設定を変えることもできますが、 SimFX のデフォルトのままで十分使えると思います。はい、それでは次のエフェクトの方を見ていきましょう。次は雨天時に着陸するときに濡れた滑走路でどのようなエフェクトがかかるか見ていきましょう。この SimFX では滑走路に着陸後逆噴射をした際に実機と同じようにですね、水しぶきのエフェクトがかかるようになります。これに関しては航空機のサイズであったりまた重量であったりそれぞれの機体に応じて見栄えをプラスしてくれます。結構思っていたよりですね、本当に雨の日の着陸シーンに近いようなエフェクトになっていて、この SimFX の中でもですね、結構上位ですね。他にもエンジンブラストのエフェクトがあり、離陸時にはスロットルの出力を上げるとエンジンの力によって水の動きによる効果もあります。しっかりと水をまき散らして滑走していくので、雨の日の離発着シーンもリプレイなどで使うとより一層楽しめると思います。
はい、続いては APU の排気口であったりエンジンの後ろから出るヒートブラーの再現になります。このエフェクトも APU やエンジンをすでに始動させていれば自動的にアクティブになります。この排気口からモワモワと出ているこの感じですね。このような細かいエフェクトもふとした時にですね見ると面白いかもしれません。この他にも出力を上げて離陸する際にエンジンから出る排気の様子も追加されています。以前発売されたアントノフ225ムリーヤなどの一部の機体では元からこのようなエフェクトもついていますが、デフォルトの機体や他の機体でもですねこのようにサポートされるようになります。時間帯によって少しですねこの辺も見栄えが変わってきます。はい、次は水面の波の効果になります。水陸両用であったりフロートタイプの航空機であれば水面に着陸したり滑走したりするとですねリアルな水の再現が施されています。デフォルトのままでもですね波の再現は少しありますが SimFX の方はさらにその波の方がですね横に広がるような形になっています。この SimFX ですねこういった水面の効果であったりあらゆるところでですね使うことができます。次はダート関連の方を見ていきたいと思います。航空機だけではなく今回ヘリコプターの方もですねスロットルを上げて上昇していくときにですね土ぼこりの方が巻き上がるエフェクトも追加されています。これもですねヘリコプターのサイズであったり操作する条件によってもビジュアル面は少し変わってくるということです。また未塗装の滑走路ダート上で離陸する場合ですねこれがですねかなりインパクトが強く砂ぼこりなどの舞い上がり方がですねとてもダイナミックでこの C17 が非常に似合っていました。スクリーンショットなどを撮ってもとても迫力があるものを撮ることができそうですね。このエフェクトもダート上であれば自動的に再現されます。機体が飛び去った後もですね砂ぼこりなどは結構残っていてすぐ消えることはありませんでした。続いては夜間時の周辺の環境についてのエフェクトになります。上部のユーザーエアクラフトの右側ですねエンバイアメントという環境のタブですねこちらをクリックします。下に行くとスカイという項目がありここでですねオーロラと流れ星の設定ができるようになっています。初期の設定ではライブでオーロラがアクティブになっていません。これは現在飛行している場所はオーロラが出ない場所になっています。ホームページの方に行くとライブオーロラトラッカーというものがあるんでこちらをクリックしてオーロラが出ている場所をですね特定することができるようになっています。その場合はこのマップから探しオーロラが出ているところに行くと自動的にアクティブになると思います。またオーロラをすぐ出現させたい場合はビジビリティのタブですねここの設定を Always に変更することでオーロラの方はすぐ出現します。
実際にはですね、オーロラの方は見たことないんですが、幻想的な雰囲気が再現されていました。次はですね、流れ星の方、そちらの方を見ていきたいと思います。流れ星の設定の方は先ほどのオーロラの一つ下になります。フリー検診のタブから流れ星が流れる頻度を変更することができます。10時間に1回だったり、確率的にかなり見れる頻度が下がるので、すぐ見たい場合はですね、この Every 2 seconds ですね、こちらの方を設定してみてください。またその下のブライトネスがリアリスティックになっているとなかなかすぐには出てこないので、この設定をオビアスかエクストリームに変更してみてください。この2種類は火球の大きさが少し異なって流れてきます。ブライトネスなんで光り方がですね、若干大きくなるか小さくなるかの違いになります。この流れ星の再現もですね、実際の流れ星に近い感じですよね。今は動画用として流れ星たくさん流してるんですけど、夜間のフライトでリアリスティックにして流れ星を見つけられたら楽しいかもしれませんね。はい、ということで今回はパラレル42の SimFX こちらについてご紹介してきました。非常にですね、リアリティあふれるエフェクトの方を再現できるので、ぜひ導入してみてはいかがでしょうか。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただきましたらチャンネル登録、あと X の方もフォローの方お待ちしております。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴いただきありがとうございました。